それでは平川市郷土資料館のリニューアルオープンを記念しテープカットを挙行いたします。それではどうぞ。腰をかがめなきゃいけない、非常に疲れるということで少し高めの展示ケースに改造しました。そうなんです。これは縄文時代後期から終わりぐらいですね。で実際にこれもですね、あの靴脱いで上がることが、できまして、まあ、子供さんの矢なんか多分上がりたいだろうということもあるかと思いますね。これ上がってですね、で、あの久見名湖13個の時にありますね、はいはい、あちらの方ですねぐらいしかないですので、まあ、おそらく岩木川を介してですね、こちらの全国的に見るとこのとっくりっていうのはないんです。よく見るとこう、おのりして書いてある。これはあ30年代小銀の違いですとかですね、小銀出しの歩みとか一通り小銀に関する基本的な情報がここで実物を見ながら、見られるように、ね、皆さん結構ご年配の方喜んでいただいてですね、最終的にこう使ったんだよって言ってですね、教えていただいたりと、一応蔵の奥にもこれ一つなの